12時半です。そうです。ミュージックプラスワンです。はい。さあ、今週はね、ずっと何が行われてるんでしたっけ？はい。シャイニーが4日間登場してくれています。3日目の今日は昨日、ステップワンとシャイニーがコラボしたスペシャルイベント、シャイニー J-WAVE ステップワントーク&ライブの模様をお届けします。はい。昨日ね、本当に暑い中、実は早い時間から並んだ方もいらっしゃるようで、はい、本当にお越しいただきありがとうございました。ありがとうございました。招待は全部で600名だったんですけれども、はい、なんと5000人集まっちゃった。うわもう本当に見る限り人でした。ちょうどね、ダイバーシティのところの前の広場なので、ステージが階段のところにあって、はい、で、その前にガンダムユニコーンガンダムが大きい出るんですけど、その後ろにも人がドワーっていて、もうなんかね、ガンダムが担がれてるような感じに見えたもんねちょっと浮いたんじゃないかって、ね、そうっていうぐらいこう、うん、わーっと人が奥までいて、でちょっと建物の上の方からご覧になってる方とかもいたので、はい、もう360度から歓声が聞こえるというような、雰囲気でございましたね。客席内もすごかったんじゃないかな。いや、すごかったですね。人のこう密度みたいなのもすごかったんですけど、やっぱりこう熱、その情熱、うん、愛情っていうのはすごく伝わってくる会場でしたね。どのぐらいこうマイクで拾えてるか分かんないんですけども、はい、歓声、ね、私はちょっとですね、ボタンの一つでも外れるぐらいの歓声がボーンときましたけれどもではその熱気を感じていただきましょう。Perspective to broaden your horizon. Step one. Step one. お待たせいたしました。皆さん、こんばんは。わお、すごい風景。J-WAVE Step One という番組のナビゲーターをやっております、サッシャです。よろしくお願いします。さあ、それではお待たせいたしました。シャイミア J-WAVE Step One。トーク&ライブイベント早速登場していただきましょう。シャイニー。あ、すごいわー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 、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ一言ずついただきましょうかね。はい、はい、まずはみんな全員、はい、せーの、こんにちは、科学シャイです。お願いします。皆さんこんばんは、リーダーオニューです。皆さんこんにちは、テミンです。皆さんこんにちは、ミロです。皆さんこんにちは、キーです。ふうふう、はい、お願いします。じゃあ座ってください。はい、ありがとうございます。はい、さあすごい雰囲気になりましたけどもね。そうですね、大阪からね、お帰りなさい、東京にね、はい、お疲れ様でした。そうですね、ありがとうございます。ありがとうございます。暑いですけどね、はい、韓国の夏はこんなに暑いんですか？僕たちも日本に来て1週間過ぎたから、もう韓国はどうやってどんなに暑いかもうよくわからなくてすいませんそうか、はい、夏らしいことはしましたか、シャイニーは今年は？なんかやったかな。まだです。あ、SM タウンライブ。そうですね、そう、昨日までお疲れ様でした。そう、確かにね、え、盛り上がりましたか？本当に盛り上がりました。すごく楽しかったです。楽しかったです。いいですね。夏といえばという、なんかお気に入りのものとかありますか？スイカですね。絶対スイカです。スイカ、かき氷、かき氷ね、とか、美味しいよね。セミの音とか。あ、セミの音と冷やし中華も。冷やし中華、はい、個人的にちょっと好きな食べ物で、うん、はい、まあザルソーバーも。ザルソーバーそうそうそういいね、日本の、ま、夏満喫してますね。そうです、ね、ありがとうございます。走り続け、はい、いかがですか？ちょっと客席マイクね、足らんわ、はい、こんなもんじゃなかったですか？こんなもんじゃないよ。体感的にはこの5倍ぐらいは来てたね。ちょっとオフマイクっていうかね、あんまり向いてなくてもこれぐらい感性が入るというぐらい、まあ、皆さんのラジオ聞いてる方あんまりびっくりしないようにちょっと多少抑えてるかもしれませんがもう壇上にいた時の感覚としてはもうそんなんじゃないです。太鼓があったら鳴ってたと思います
振動で、うん、ぐらい来てましたからね。いやでも本当にその大歓声の中で、前日でね、あの大阪から戻ってきたばっかりのね、はい、そんなシャイニーがね、本当に壇上上がって、答えてくれたわけなんですが、まあ、このフリーでライブやるのもね、珍しい、まあ、イベントやるのも珍しいと思うので、うん、そういった意味でも多くのお客さんが集まったんですが、集まったのはファンだけじゃないんです。ある時の人が登場して、すごいさらに盛り上がりになりました。さあ、そして今日はですね、なんとシャイニーを応援したいということで、はい、駆けつけてくれたスペシャルゲスト、お呼びしましょう。さあ、みんなでひょっこりはんを呼んでみよう。せーの、ひょっこりはん。やっほー、ありがとう私。やっほー、やっほー。今日はシャイニーのみんなにエールを送るよ。それではミュージックスタート。OK、 いくよ、こっちから。ケナイセクリー、ひょっこりはんでーす。ひょっこりはん、あー、OK、ありがとう。はじめまして、ありがとうございます。はい、はじめまして、はじめまして、よろしくお願いします。お願いします。びっくりした、すごい声でしょ。今大人気の芸人さんですから、日本で来てくれてありがとうございます。嬉しいですね。はい、ひょっとしてずっとあのパネルの裏で見てたんですか？見てましたよ、あそこから。ね、ひょっこりと。はい、ひょっこりと見てました。すごい不安そうな顔で、嬉しいですって。いや、僕のこと知ってますか？知ってます。今から。本当ですか？今から。今から知る。今知りました。ありがとうございますね。ひょっこり顔出す人です。あ、ねえ、はい。そうなんですよ。一緒になっちゃったよ。いや、せっかくだからちょっと教えてもらいましょうよ。あ、じゃあ、はいはい、そうですね、はい、なんとなく今まで分かったと思うんですけど、はい、その、こう、顔を出すのが僕の芸です。あ、いい、もうポテンシャルが高いです、ね、お、もういける、さすが、ダンスも得意な。じゃあちょっとね、はい、全員でやってみましょう。はい、ね、全員で。じゃあどういう形がいいですか？じゃあもう、まとまって4人、ね、はい、あ、僕も含めて、はい、5人で、ちょっと5人、はい、全員で出てくる。あ、いいですね。僕もいいですか？僕も一緒に行っちゃっていいですか？じゃあもちろんですよ、もちろんです。いいですよね、皆さん。ええー、って、お願いします、ね、皆さん。こうしましょう、こうしましょう。5人でやって、うまくいったら今度4人でやれ、じゃない。OK。はい。じゃあ、はい、入れてもらっていいですか？ね。ね、いいですか？いや、ひょっこり出た方がいい。じゃあ全員でやりましょう。あ、はい、あ、いいですね。あ、じゃあ、もうちょっとまとまってくださいね。はい、顔が遠くなっちゃうんで。おっしゃ、行きましょう。ね、はい、みんな、ホークはどうしますか？じゃあ、僕が、はい、ひょっこりはんって言って、僕がポーズ取るんで、僕から、パッと、パッと、ここで、じゃあ、ひょっこりはん。いいっすね。で、オッケー、オッケー、オッケー、まだ見せないよ。まだだよ、オッケー。まだだよ、まだだよ。気に入られてる。まだだよ、オッケー、行きます。じゃあ、行きますよ。はい、ひょっこりはんで行きます。せーの、はい、ひょっこりはん。いいね。はい、ひょっこりはんがサプライズ登場してですね、はい、あのバックパネルからひょっこりふっと登場したんですけど、ねえ、あのすごいみんなえみたいな、ざわざわみたいな。でも早速気に入っててね、うん、あのオニュのね、まだだよのモノマネが似てましたけどね、あのひょっこりはんも似てましたけど、上手でしたよね。はい、あのちなみに韓国でね、これ流行りそうって言ったら、うん、いける気がするって言ってました、ね、可能性はあります。可能性はありますって言ってましたね。そうだそうだ。可能性はありますって言ったんだ。なんか現実的な答えが返ってきたなと思ったんですけどもね。そんな。まあでも、まずは最初のファンを獲得しましたからね。ですね。インターナショナルなひょっこりはんでございました。さあ、そしてお待たせいたしました。シャイニー J-Wave Step 1 Talk & Live からライブ音源。それでは一曲聴いていただきましょう。さあ、それでは準備ができたようです。いいですか？では登場していただきましょう。 Please welcome once again SHINee。 どこで闇が渦巻き、喧騒を一瞬で狂い、 Building blocks aおもちゃのように飲み込むよ。
シャイニー、昨日のイベントから、Good Evening Japanese Version のライブバージョンでございました。はい、ね、歌も素晴らしい、ね、パフォーマンス3曲やってくれたんですけどね。最高です。そしてファンの皆さんがね、合いの手というか、掛け声が完璧すぎて、今日発売ですよね。でもこちらの曲に関しては、韓国語バージョンがあったんでね、知ってるとは思うんですけど、まあ、ただ新曲に関しても、うん、この間東京ドームで初披露されたばかりなのに、はい、すごい完璧なパフォーマンスと、そしてそれに対するね、愛の手でね、はい、素晴らしかったですね。一体感が素晴らしかったですね。はい、本当にお越しいただきまして、改めて暑い中でしたが、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。改めて、シャイニーは今日入手。